はい、今回やってみました。はい、今回はですね、フルーツポンチを作っていきたいと思います。これ開けないでよ。いや、まだよくない。あ、じゃあこれはい。はい。待って。あ、いいんだ。こっちから入れる。こっちから入れる。あ、そうだね。じゃあ開けたいと思います。商品紹介。開けるね。じゃあ開けて。うい。あ、怖いよ。もちろん見えないですね。こんな感じです。あ、こぼれた。やっていきたいと思います。何か、はい、せーの。ゴミじゃあこんな感じです。ね、これ入れてよ。これ入れていきたいと思います。味付けです。はい。どこの YouTuber やったか。これやばいですね。いいよこれで。パウはちょっとカットできる。こっちから言えない。膨らんでちょっとね、やばいですね。なんかもう溶けちゃってる感じ。これはちょっとあ、じゃあスプーンお願いします。スプーン買いました。見せてください。はい、団子を使っていきたいと思います。ちょっとあんこが入ってるので、じゃああんこを取り除きたいと思います。はい、こんな感じで取り除いていきたいと思います。はい、ちょっと入れていきたいと思います。みんないなくなった。今からやばいんじゃないこれ。やばいかもしれない。ありがとうございます。何これ汚い。アイス溶けちゃったよ。だから早くしろよ。これどうする？舐める？いいよ、舐めて。どうですか、お味は。あ、ぶどうにあんこ。この辺のあんこついてて、この辺の周りの。そこでね、ここだよ。どこ見てんねん、マジで。すごい色。やばいだろ、これ。ああ。風になびかれる。なびかれる。はい。うい。えい、どうぞ。何これ。せーの、いただきます。食べたくない。食べたくない。やばい一回。これやばい。見てみよう。ねえ、また。やばい。手つける。ちょっと洗ったからね。やばいっすね、中身。やばくない。みんなこんなん食べてきた。やば。食べよう。食べるとこまでだよ。何個食べたよ。ついてるわ。食べましょう。いただきます。
団子食べた。美味しかった。普通に美味しい団子。うまい。うまい団子。ね。団子普通にうまい。団子三兄弟